普通のモバイルバッテリーでスマホやパソコンを充電するとき、もっと強力で安全な電源が必要だと思ったことはありませんか？ブルーティーのポータブル電源があれば、いつでもどこでもスマホやノートパソコンを充電できます。次はブルーティー EB3A の機能と用途を紹介します。ぜひご覧ください。これまでよく使われてきた発電機は、周囲の人々や環境に悪影響があります。EB3A は発電機のように電力を供給することができます。より静かで、よりスマートで、より安全なのが、ブルーティーのポータブル電源です。ブルーティーの強みは、リン酸鉄リチウムイオン電池と、安全性の高いバッテリーマネジメントシステムの組み合わせです。ブルーティーの EB3A が届いたら、箱の底から AC 充電用ケーブルを取り出して EB3A を充電してください。キャンプでよく使われるドローン、扇風機、カメラ、キャンプ用ライト、プロジェクター、車載用冷蔵庫などを EB3A から給電できます。さらに魅力的なキャンプを楽しみましょう。ソーラー充電やシガーソケット充電など様々な充電方法があります。 EB3A にはワイヤレス充電機能があります。まず DC 側の電源を入れてください。上の設置ガイドを目印にワイヤレス充電対応のスマホを水平に置くと充電が開始されます。停電時に EB3A はバックアップ電源として電気製品を稼働させることができます。 EB3A は簡易 UPS 機能も搭載しています。 EB3A を家庭用 AC コンセントと接続し、 AC 出力ポートをオンにしていると停電時に自動で電源を供給します。またEB3A はソーラーパネルでも充電できます。ベランダや屋外など太陽光が十分に当たる場所に設置してください。保管と使用の際には水で濡れないよう対策が必要です。 EB3A は専用アプリに対応しています。アプリをスマホにインストールして Bluetooth 接続を行うと、バッテリー残量の確認、オンオフ制御、動作モードの設定などを行うことができます。 EB3A の上部には持ち運びや収納に便利な折りたたみ式のハンドルが設計されています。バッテリーの寿命をより長く保つために、少なくとも3ヶ月に1度残量が 80% 以上になるまで充電してください。こちらは EB3A の AC 出力ポートです。純正原波なので家庭用コンセントと同じように安心して電気製品を使うことができます。家電製品には機器に応じた定格の消費電力があります。 600W 以下の家電製品は基本的に EB3A で使用することができます。しかし電子レンジや大型冷蔵庫などの製品は、起動するための電力が定格の3倍から10倍必要なため使用することができません。 AC コンセントを EB3A に差し込み、オンオフボタンを押すだけで電気製品を使用することができます。こちらは DC です。 DC 側の電源ボタンを押すことで電源が入ります。こちらは緊急時にも使用できる非常用ライトです。ご視聴ありがとうございました。ポータブル電源についてご質問がございましたら、お気軽にコメントやメールをしてください。また、ブルーティー公式サイトで製品の詳細情報をご覧いただけるほか、製品を購入することもできます。それではまた。